演武開演。どうも、本日はこちらのおつまみイワシというものを食べたいと思います。ちっちゃいな。でもこういうのって小学校の時に食べた記憶があるんですけど、大人だからあんまり食べた記憶がないんです。おお、中がどうなっているんだろう。こんな感じ、見えにくいですけど、しっかり中身が詰まっていますね。ではいただきます。確かに味しっかりとありますね。やっぱりイワシというだけあってちょっと苦味がありますね、噛んだ瞬間に。でもこの苦味は逆に小さくてもイワシを食べているといった気持ちにさせてくれます。シャキシャキと程よい歯応えのあって美味しかったです。本当にお酒のおつまみに良さそうですね。自分お酒飲めませんけど、なのでこちらの点数とさせていただきました。それでは、林間学校揺れる木の間癒し家の、まあ林間学校ですからね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演武閉園。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。